ね。今日は練馬 TV のファンミーティング、第1回ファンミーティングが終わって、終わった後にスタッフの反省会的なやりましたね。うん、あの飲み会をポンポンテというお店でやっていたんですけれども、なんと奇跡が起こってしまいました。なんかおもむろにブインって入ってきたこの方がいて、練馬 TV なんですよなって、来てくださって、そしてさらに南花さんですよね、さすが花さん、握手してくださいって言われ私初めてで、ほらあのさっきも言ったけど僕に握手してほしい人いないんですよ。それだけでびっくりしちゃったんですけど、さらに彼らは今日婚姻届を出しに夜練馬区に行く、その道すがらで立ち寄ってくれて、ちょっとインタビューですけどね、うん、どっちの日にちに出せたのかっていうのがいろいろありましたけど、7日、8日です、8日に、8月の8日に、はい、やられました。お名前、小金井さん、はい、ご夫婦、はい、ご夫婦、すごい、どれくらいお付き合いなさって、どれくらいですか、4年ぐらい、おー、4年ちょっとぐらい、4年目になるんですかね。いい話だね。なんで今日入籍色々あって、まあ幸せの4とその倍数の8とで大安ということで、結構考えるタイプ。なんかそんなすごい ねタイミングにね、入籍する道すがらで来てくれてっていうのが本当に嬉しくて、私さっきうるうるしたんですけど、いろいろ、まあ、入籍、この中で勘違いのハプニングがありましたけど、ありましたけども、まあ、それはさっと行きました。何かね、このちょっと幸せメッセージを頂戴できればね。そうですね、ですけど、何かないですか。そうですね、練馬区に住み続け、30年、うんうん、長い、私は27年、長いね。生まれてずっと練馬区民です。あ、すげえネイティブ、憧れるわ。これからも練馬に住み続き、良き、ま、いい町を、子供を作っていきたいと思います。おお、暑いな。暑いね。区民の皆さんどうぞよろしくお願いします。待って、選挙出んのかな。練馬区長選の立場でありますから。素敵なコメントありがとうございます、ね、本当にもう言葉にならない しい気持ち。今日僕ら本当に幸せな気分なのに、さらに幸せな気分を頂戴しました。本当ありがとうございます。ありがとうございます。これから練馬 TV よろしくお願いします。じゃあ手振りましょう。飲んでこうぜ。はい、祝杯をあげます。これからあったね。はい、オッケーです。